京雲歌は、二度にわたり、定められた中華民国の北洋政府の国家である。この歌は、少書代で恐れ夏伝に由来する。京雲とは、小髄とされる雲の一つであり、芝千、四式転換書には、若煙、ひ煙、り、若雲、ひくも、いくいくふんふん、小作林、全員京雲、京雲、聞きなり、とある。原点にある歌は、以下の通り、京雲乱形。 ただしまんまん実月効果、単福単系。吉祥である、強雲がきらめき、遠くまで広がっている。太陽と月の光は天地を照らす、今日も明日も。民国元年2月、中華民国臨時政府広報に、国家の諸行を掲載し、外に意見を求めかしを修正した。諸行は、陳音、誠の作詞であり、陳法年が作曲した。五族共和歌とも題され、 歌詞は以下のようであった。あひがし、中華早や、いゆみつ国新造。ひょうあげごしき民国栄光、金秋画山、不祥。我が同胞、古武文明、世界和平栄法。しかし、遠征外が、中華民国臨時大総統になってから、この歌は抵抗にならないまますぐに亡くなり、それで終わりになってしまった。1912年7月。 北洋政府教育部部長、蔡玄梅が、国歌研究会を立ち上げ、民国2年に教育部は国家を募集した。同年に、衆議院、大久し宝が、小書大伝恐れ夏伝の中の、教区も歌に、少し手を加え、同じく、少書大伝に見える春の言葉を少し変えた、時あおと、天下一人の天下なりを加え、当時北京に滞在していたフランス国籍のベルギー、 音楽家、ジョム・ホートストーンに作曲を交うた。そして教育部の審議に提出し、ご高志必殺らの賛同を得ることができた。1913年4月28日、国会開会時に、教訓も歌が臨時の国歌と暫定された。この歌は今では忘れられているが、歌詞は以下のようであった。教訓もらん系、だし万々系、実月効果、単福単系、 時や夫、天下日一人の天下なり。一方、1915年5月23日に、遠征外相当は、中華有立宇宙館を国家として交付した。民国10年3月31日交付され、同年7月1日から正式に、中華民国北洋政府の国家となった。ショートモバイ作曲。歌詞は、以下のようである。境遇も乱た正し万々形。 実月効果、単福丹刑。実月効果、丹福丹刑。1926年、関東の中国国民党は、孫中山が演説で使っていた三民主義化を国家として使い始めた。1928年国民政府が全国を統一した後、恐怖も歌は正式に廃止された。1935年、 陰南寺校が通州にて成立させた祈祷防教自治政府では国家を章友梅が作曲した教区も歌に戻した。後に来た日本軍によって支えられた中華民国臨時政府と中華民国維新政府もまた1940年まで教区も歌を国家として使った。王政政権が南京で成立後は三民主義化に戻った。大学のは 教区も歌に由来する。ありがとうございます。